あ、そうです。わかりました。はい。やるべきなこちらに置ったんですね。みんなが見えるけど説明するとき。あ、時々回すよ。じゃあですね、ちょっと母数がひょっとして足りないかもしれないので、はい、ちょっと2人か3人で。社員の方。中出したら。機械はないですね。これ。じゃあよろしいですか。お願いします。がんセンサーの相談店になっておりますジャペックスから参りました望月と申します。よろしくお願いします。今日ですね、がんサイザー、特にこちらの方は高圧線が近いということでですね、普通のがんサイザーの使い方でなくて、迷走電流とか漏洩電流とか、そういった電気的な、危険性に対して非常に安全な着火のやり方、がんサイザーの MBS というふうに申しますが、その使い方についてこれからちょっと時間をもらってご説明をさせていただきます。で、具体的にはですね、どういったものを使うかと言いますと、普通のがんサイザーを使っていただく場合には、普通の葉っぱで使っていただく葉っぱ機、テスターですね、それと電池テスターとか母線、補助線、そういったものを普通に使っていただいていると思いますが、この MBS、がんサイザーの MBS というシステムの場合にはですね、ちょっとその辺が普通のものではありません。で、具体的にどういうものを使うかって言いますと、まず普通の葉っぱ機に相当するものがこれになります。ちょっとこれあまり水に対して強くないんでちょっとあまり雨ざらしのところでは避けたいので、ここの中にしていきます。これがいわゆる MBS 用の専用の葉っぱ機になります。で、普通の葉っぱ機もですね、能力っていうのがあって、よく普通の葉っぱ機ですと何発掛けっていうのが書いてあると思うんですね。よく50発掛けだとか100発掛けだとか、あるいは200発掛けだとかっていう、1回にどれくらいかけられますよっていう能力があります。で、これも当然ながらそういう能力があるんですけれども、こちらの場合にはですね、最大で発数でいくと60発までです。で、それ具体的にはどういうことかっていうと、これからまだ説明いたしますが、こういうですね、黄色いプラスチックの部品があります。これマジックシザーズって言って、これがトランスの役割を果たすんですけれども、ここのところにですね、雷管じゃないですけど、イグナイターですね、がんサイザー発火させるためのイグナイターを、線をここの中にこうはめ込む、つなぐんじゃなくてはめ込むっていうような形です。それがこの黄色いの一つに対して、イグナイターですね。これはイグナイターじゃなくてですね、本物じゃなくて、その電強線だけ、頭のところだけ、薬がくっついてないやつ、だけを持ってきてます。これがですね、さっきの黄色いこのマジックシザーズと呼ばれるものに対して3つまで、最大3つまでつなぎ合わせることができます。
で、1つの回路に対してこれが1つに対して3つまでつなげられます。で、さらにこの黄色いやつをですね、ここにあるこういった小指線のこれこれも補助線専用の補助線になってるんですけれども、こういう線になってます。これは普通のやっぱり補助線とだいぶ違います。見ていただくと、触っていただくと分かりますが、まあ、触ってください。はい、何がどう違うかというと、小寄り線になってますよね。はい、普通の線はまあシングル線かあるいはダブルの線でこういう形になってますけども、マジックシザーズ、ごめんなさい、MBS の、補助線というのは必ずこういう形で小寄り線になってるんですよということなんです。でこれを使って、線をつなぎ合わせていく。で、さっき言いました、1回の破砕でですね、この黄色いやつをこの補助線と母線つなぎ合わせたときに、いくつまでこれ取り付けられるかっていうと、20個までですから、1つに対してこれ3つ付けられますって言いました。で20個までですから2、3が6で最大限、そういう意味で60本までが最大ですよという意味になるんです。それが整髪能力、1回にかけられる、限界の数ということになります。で、この葉っぱ機と、ここの専用のこれは母線ですね。この母線も普通の葉っぱ用の母線とは実はちょっと違います。いわゆる同軸ケーブルになってて、普通の葉っぱ母線というのはこう中がこれと同じようにこんな小寄りになってますけども、そうじゃなくてこの線は同軸ケーブルになってるんでちょっと構造が違うんだよっていうことを覚えておいていただきたい。ですから普通の葉っぱ線でやっちゃえっていうことにはちょっとできないんですということです。この補助線もこんな形で専用ですから、あくまでも、葉っぱ機、この母線、補助線、これはもう MBS 専用ですということになります。で、この、1、2、補助線3つ、それとあと、このですね、マジックシザーズという呼ばれる部品、これを使って、組み合わせをして、回路を作って、点火、着火作業を行うということになります。で、具体的にはですね、どういうことか、どういうふうにやるかと言いますと、ちょっとすみません。まずいいですか、話していただいて。はい。普通の今まで多分皆さんがずっとやってこられたですね、ガンサイザーあるいは葉っぱの場合もそうですけども、雷管に相当するもの、まあこれガンサイザーは雷管じゃないですけど、着火具はこんな形で裸線が出てます。で、まあ普通決線するまではこんな裸線がちゃんと短絡されてて、これ結び合わされてます。で、普通のガンサイザーの場合にはこれを広げて隣同士をつないでいきますよね。いわゆる直列決線っていう形でつないでいって、大きな一つの輪っかを作って、で母線をつないで電気流すというのが普通のやり方です。で MBS は何がどう違うかって言いますと、ここの部分がまず違います。でどう違うかって言いますと、こんな風に、これまた中身は同じものです。これと同じものですけど、この先端をちょっとこんな風に加工してある。でこれ要はごく簡単なんですけども、先端にですね、ここの裸線の部分を、まあ普通につなぎ合わせちゃいます。で、まあこれ今ちょっとニッパーがないんであれですけど、余計な線をここちょん切っちゃいます。導線ですね、余計な線ちょん切っちゃって、で
まあ、ちょっと今ネタがないので途切ってませんけども、ここのこれ普通の圧着端子です。これをごめんなさい。ちょっとごめんなさい、ここに申し上げます。で、そしたらここにですね、これ私がやり方があんまり今のもうちょっと短い。短くしてここに圧着端子にこう差し込んでですね、で、まあこれでこうバチッとこう締めちゃいます。そうするとここが先端がもう輪っかとしてつながった状態になります。それが今ちょっと1本だけ作ってきたんですが、こういう状態です。で、こういう状態のものがMBS の場合には必要になってくるということです。普通の、血栓の仕方とここが違うということなんですね。で、普通の血栓は導線が出てるところがないとつなぎ合わせられないですね。ここ先端は線同士はつないでありますけども、ここのこれからつなごうとするこの部分はもう被覆のある状態、この状態にしとかないとかえってまずいですね。でこういう状態にしたものを、まあ今薬剤が上の方でないのでおや作れませんけども、ここに、まあ、実際にはイグナイターがあって薬剤差し込んで穴の中に装薬をしたとします。でそうすると、穴の中からこの線がこんな形で出てくるわけですね。で、実際にその、MBS の線のつなぎ方どうやっていくかって言いますと、ちょっとお手伝いしていただきます。仮に深層ですから円形ですよね。円形だとまあ普通どういうふうに線を合わせたらいいかっていうとですね、まあここがこんな円の深層だとします。そうするとちょっと中にこう円の内側に沿ってこんな C の字の形になるみたいな感じです。こんなふうに置いちゃっていただいて結構です。はい、こんなふうにまず補助線を這わせます。それでこれ穴の中もう火薬じゃないガンサイザーを装薬した時で穴からこう出てます。で、さっきこの黄色いプラスチックの部品を使いますよって言いましたけども、どうやってやるかというと、ここ今こんな白いこっちみたいなのがありますけど、それをまず外します。そうするとここが口が開きます。こんなふうにここの口の開いたところにこのさっき作った口元の輪っかのところですね、輪っかのところの片側だけ、両方じゃなくて片側だけはめます。ともう一つはこれさっき小より線になってるって言いましたよね。で小より線のこれもちょっとこういうふうに開いていただいて片側だけで、これが近くにいっぱいあるようでしたら、さっきも言いましたようにこれは1つのこの黄色い部品に対して3つまで入れていただいて大丈夫です。であとは補助線のこの部分も合わせて一緒に入れます。こういう状態ですね。であとはこれパチンとやるとこれ口元が閉まります。実際やりますね。パチンって今言いましたよね。でこれでちょっと見ていただくと線がこれで補助線と、着火具の線がつながったという状態になります。まあ、ちょっと見ていただきます。はい、よろしいですか。関係ないです。プラスマイナス関係ないです。3本入れていいよね、ここへ。これは最大3本まで。3本ね。多く入れすぎると不発の原因になります。
こういう形ですね。あとは例えばこれで1箇所で、いいですか、この辺にもいっぱい出てこの、雷管からの線が出てるとします。それも、ここに刺してここの線の一部に広げてこんな風に入れます。で、それと一緒に、最大3本まで入れて、さっきと同じようにこのポッチみたいなやつを取ってもらってパチンとこうはめ込みます。それでそれが、全部血栓がし終わったらこの切り葉の部分の血栓は終わりです。であとは、普通の葉っぱと同じようにこの補助線とさっきの母線をつなぎます。で母線とあと葉っぱ木をつなぎます。それで回路は完了ということになります。ですからそんなに難しくないですよね。実はこれ海の中でもこれ使ってやってることがあります。なぜそんなことやってるかというと、それは安全性ということじゃなくてですね、海の中ってダイバーの人ゴワゴワの手袋しながら作業するんですね。でそれでもこういう普通の線こよってこんな鉄線なんか海の中でできないんですけど、こういうふうにただ輪っかに通してパチンとはめ込むだけだったら海の中でも十分できるんです。ですから、海中で、煩雑な作業をするときにはわざとこういうシステムを使って葉っぱをかけるっていうようなこともやってるということですね。まあそれで抵抗器はいらんねえね。抵抗器は逆にですね、この機械でこの母線とこの補助線がつながってるよっていうのは確認できるんですけども、この先は実はできないんです。もうこれ別の回路になっちゃってますよね。だからこの先はもう導通確認ができないです。でそれをやる機械が実はあるんですけども、普通の葉っぱ木みたいなやつですけども、これは今ちょっともうこれ置いちゃってあるんで、これ黄色い部品はですね、実はこれ使い捨てです。何回も壊れなければ何回も使えるかというと、これはちょっと使わないでいただきたい。いろいろ理由がありまして、今これ外しちゃいましたけども、これ NBS 用のチェッカーというのがありましてですね、これここにこんな風に輪っかをしてこうやると青いランプつきますよね。青いランプ、これで一応正常。もしこれがないと赤いランプになってますよね。これは異常というかつながってないよっていうことですね。正常になってません。この部分は実はこれで調べるんですけど、はい。念のためつける前にやった方がいいってことですね。そうですね。はい。これはあくまでもここの先っちょだけのちゃんとつながってるかどうかの確認しかできません。逆にこっちの機械は母線とこの補助線がつながってる部分の確認しかできないっていうことなんです。だから全部普通の葉っぱ木ですとね、デジタルテスターみたいなのがあって最後ポッて測れば全部つながってるよっていうのがすぐ分かるじゃないですか。ところがこれは残念ながらそういうシステムができないっていう、全部のチェックが残念ながらこれではできないっていう。それで、はい、そこをつなぐ前にこういうあれでそうですけども、それはこれが正常であるっていうことは確認できますけども、これがちゃんとこう輪っか状でつながってるっていうのは確認ができない。そうですね。はい、でさっき言いましたように、もう一回仮にこんな C 型になっておいてます。で、ここの、穴から出てる薬剤の一つとこの補助線の片側だけですねをつないでパチンとはめてます。これ今一つしかつけてないですけど、
であとはこれボビンに巻かれてるんですけども、これツリハの近くでですね、この補助線をバーって伸ばしてもらって穴の中にこう合わせて、こんな形で合わせてもらうんですけども、これあんまり伸ばす長さをギリギリにすると良くないんだそうですので、少なくともこれボビンから10メートルから15メートルぐらいをこう引き出してほしいです。で、引き出したらですね、こっちの反対側の端が、ここに出てますので、その意味っていうのはやっぱり負荷が働くってことですね。そういうことです。はい。その辺の詳しい計算はちょっと申し訳ないですけど、私も説明しきれません。で、今度は補助線と母線をつなぎます。で、このままでなくて必ずここ、ちょっと今私手元にないんですけど、絶縁テープで必ず電気が逃げないようにテープを貼ってほしい。はい。で薬剤の中にですね、エンドキャップって黄色い絶縁のキャップみたいなのありますから、もしそれが余ってるようであればここに刺してもらっても構いません。で、これで一応こちらの回路ができました。で、あとは母線とすみません、ちょっとあんまり揺れに良くないので。あとここに母線をつなぐ要は端子がありますから、ここに普通につないでいただく。本当に同じやつか使ったの。ちょっと違う。これで一応回路が全部できましたっていうことになります。で、この状態で、まず電源のスイッチを入れていただくんですけども、電源スイッチ入れる前に確認していただきたいのは、これが礼拝事ってなってますけど、これが必ず通常っていう方に向いてる。まあこれテープで留めてあるからそうなることないと思います。それとこっちもバッテリーを充電する機械にですねバッテリーが入ってまして充電して使うんですけども、充電以外の時は普通に点火する時は今度通常っていう方にこのスイッチを回しておいてほしい。で、この状態で、スタンバイができました。で電源まず入れます。はい、で、スイッチオン。そうするとここに電源のランプがこんな風につきます。はい、で、まず点検をします。点検は導通点検、このスイッチですね、緑色のこれを押します。そうすると今ここで、1っていうこと、メモリぐらいに来ました。だいたいここにもう印がつけてありますので、だいたいここまで来ればほぼ OK。で離します。でもうこれで母線とこの補助線まではちゃんともう正しくつながってますよっていうのが確認ができたということになります。であとはもう点火作業ということになるんですけども、点火作業は、この充電スイッチと、着火スイッチ、この2つを使って行います。で、これはですね、この充電はですね、これスプリングになってまして、これ人間が持ってないとパッてこう離すと戻っちゃいます。
そういう機構になってますんで、充電するときはずっと人間がこう持った状態に、ならないといけない。そうすると、ここにですね、電圧の、モニターがありまして、ビーッとここで針が上がってきます。で、ここに印がついてますけども、だいたい、3kV、ここまで針が来れば、ほぼ準備 OK という形になりますので、この充電をずっと押した状態でこの赤いボタンを押します。そうすると、回路の中に特殊な電気が流れて、二次回路のそちらの方が発火をするという形になります。流れとしては今言ったような形です。で、実際に今1回だけやってみたいと思います。で、これちょっと、あんまり明るくじゃなく暗くないので見づらいかもしれませんけど、ちょっと鳴った時にパチッてちょっと鳴るかもしれません。ドカンとはいきませんけど大丈夫です。皆さん見えやすいように私反対からやります。いいですか。はい、じゃあ充電します。今こう針がずっと上がってきました。はい、ほぼメモリのところに来ました。準備 OK です。はい、3210でドンと鳴らします。鳴らすって言ってもそこがパッと光るだけだと思います。ちょっとやりますね。いいですか。3210。はい、これで終わりです。で、本物がついてればこれでドンとなるっていうことですね。で、あと、後の処理は普通と同じで、電源を全部切って、あとは電源スイッチをオフにして火を抜いてもらって、母線を外していただいて、で、鍵をなくさないように入れていただいてしまって、終わりという形ですね。どうでしょうか。そんなに難しくないと思いますけど。ちなみに今回はあれですか、断髪とかなんか運ぶんでしたっけ？これはですね、断髪はないんです。これで1回で終わりなんですね。はい。これの場合にはこっから先が瞬発のものしかないので、じゃあ、このシステムで断髪はかけられないんです。これで1回ってことですね。はい、1回と、はい、瞬発と。はい。仮にさっき60本までかけられますって言いましたけど、仮に60本全部つないでスイッチ入れるといっぺんに全部ドンとなっちゃう。断髪でドンドンドンとは残念ながらこのシステムではちょっとできない。はい。ただボコッとなるだけなんですよ。はい。はい。バーンともいかんで回復と違ってね、ダイナマイトと違って。はい。で、今私がやった一連の作業なんですが、せっかくですんでこのダミーじゃないですけど、この電強線だけのやつは10個ほど用意してあります。ですから実際に皆さんにやってみていただきたいです。はい。そしたらちょっと準備をします。大体2人ぐらいにやら